計の係までお寄せください。お待ちしています。皆さん、羽毛布団は何を基準で選んでますか？そうです、なんとなくだったんです。これからは石川ダウン品質、寝心地がマジで違います。お買い求めは北海道石川チェーンで検索。眠りのプロがお待ちしています。1周年直前、ココのスポーツデースペシャルトークショー。11月16日土曜午後3時からココの栃木の3階で開催。レバラボの今回のクオンも入場無料です。ゲストにレバンガ北海道ゼネラルマネージャー櫻井亮太さんをお迎えし、田村みな実さんがたっぷりとお話を伺います。当日館内ではレバンガ割も開催中。対象店舗でのお買い物の際、レバンガ北海道または北海道コンサドーレ札幌。迷惑をかけたくないという方もぜひお問い合わせください。まずはお電話で資料請求を。今なら無料でネーミングノートもプレゼントいたします。お問い合わせは受付時間は朝9時30分から夕